ーニングフィッシュ、軽いのがかかってます。なんだなんだなんだ、あ、カマス釣れました。よっしゃ、これは青物結構いい感じ。よっしゃ、なんかな、大事にいきます。よしよいしょよいしょよしよし、よいしょ。さて何が上がってくるかな。サメじゃないようにお願いします。あ、リーダーが入ってきた。なんだ、お、カンパチ、いい方。ナイスです。よし、いい方のカンパチをゲット。よし、けい。よし、カンパチを釣りました。ナイスフィッシュ。あげます。魚がダメージをね与えないように振り上げます。何でしょうか。はい、大物また小さいのでリリースします。はい、何かヒットしました。多分大物かな。なんだ初めて釣るな。なんでしょうかね。よし、なんだ。はいかな。はい、初めて釣りました。これはなんていう魚でしょうか。よいしょ。